こんにちは、東京ベジライフのなつきです。今日は2020年最後の動画配信となりますので、今年の振り返りを行っていきたいと思うんですけれども、その前に皆さんにとてもビッグなお知らせがあります。なんと東京ベジライフ初となるレシピ本が出版されることになりました。来年の2021年2月に発売予定で、1月来月から予約販売を開始する予定です。コンセプトやタイトルはまだ発表できないんですけれども、こういう状況だからこそ楽しめる内容になっていまして、で私自身すごくたくさんのアイディアを出してコンセプトからこだわって制作したレシピ本になります。一品一品ではなく2品3品で1つの食卓として成立するようになっていますので、そのまま作れば献立作りに頭を悩ます必要がなく、単純に動物性食材を使っていないというだけではなく、1つの献立でいろいろな種類のたくさんのお野菜を取り入れて、生のもの、スープ、穀物、タンパク質などバランスよくヘルシーな献立になっています。東京ベジライフの大きなテーマでもある加工食品を少なく手作りを軸に常備調味料の作り方も紹介していて、馴染みのない食材も1回使って終わりという風にならないように複数のレシピで使い回して活用法もご紹介しています。それぞれの食卓のレシピについて東京ベジライフが特別制作した本を購入した方のみがアクセスできる限定公開のレシピ動画があって、その中で本では書ききれなかった調理法のコツやポイント、そしてお料理の仕上がりの様子をチェックすることができます。レシピ本の写真も動画もすごくいい仕上がりになっているので、皆さんに来年2月にお披露目できるのがとても楽しみです。2年半前に YouTube を始めた時はまさか自分が本を出版できるようになるとは思っていなかったので、そういう意味で今年2020年は私にとって新しい機会に恵まれた年になりました。今日はそんな2020年の振り返りを行っていければと思うんですけれども、今年の初めに1年の抱負のような形で3つのテーマを挙げていたので、その3つのテーマをベースにお話をしていければと思います。今年の抱負テーマとして1番目に挙げていたのがコネクトだったんですけれども、それがすごい興味深いなと思って、最初は去年までずっと YouTube を一人でやっていて、であまりいろんな方とつながる機会がなかったので、今年はオフラインイベントなどをいろいろやって人とつながっていきたいという意味でコネクトを挙げていたんですけれども、すぐに、今年に入ってコロナの状況になってしまったので、オフラインイベントをプランニングしていたものを全てキャンセルして、そしてオンラインのコミュニティ、オンラインサロンを開始して、そしてオンラインクラスを開催するようになりました。直接お会いできるっていうことはもちろん素晴らしいことなんですけれども、やっぱりイベントを通してだとその場でお会いしていろいろお話をしてつながりを深めていくっていうことはなかなか難しくて、何よりイベントに来ていただいた方だけとしかつながれないっていうことがあったんですね。オンラインサロンだと毎日やり取りがありますし、あとオンラインクラスだと毎週のようにZoom で顔を合わせるっていう機会があって、より近い形でつながりを作ることができて、東京以外の方、海外の方ともつながることができました。コロナのことがなかったら、Zoom とかそういったものでオンラインでコミュニケーションを取るっていうことが当たり前にはならなかったと思いますし、あとコロナの前は人がいること、人とつながれるっていうことが当たり前になっていた気がするんですね。コロナになってから当たり前と思っていたことがこんなにも脆く、常識と思っていたことがこんなにも簡単に覆ってしまうっていうことが分かって、人とのつながりもそうですし、日常っていうものは自分でしっかりと築いていくべきものだと気づかされた気がします。
今年の抱負2つ目のポイント Serve に関しては、この世の中にポジティブな変化をもたらすために自分が貢献できているかということを意識しながら、世界が人にとって動物にとってそして全ての命にとってより良い場所になるために奉仕したい、Serve したいという気持ちがありました。長野のお家が完成して引っ越したこともあって、そういった自然に近い暮らしという新しいライフスタイルを普通の選択肢としてより多くの方に感じてもらえればという思いもありましたし、ステイホームなどで外に出ることが難しい方に自然の美しい映像をお届けすることで少しでも心の癒しになればという思いもありました。コロナのことがあって健康のこと、仕事のこと、人間関係など不安な日々を過ごす方が多かったと思うので、 YouTube という、オープンでネットがあれば誰でも世界中誰でも見られるプラットフォームで配信している人間として何ができるだろうというのはすごく考えさせられた1年でした。そんな大したことはできなかったかもしれませんが、来年も引き続き自分のできること、自分の提供できることをしていきたいと思っています。今年の抱負について3つ目のポイントとしてディトックス&ヒールというものを挙げていたのもまた興味深いと思います。コロナのことがあって人の動きが制限されて自然が帰ってきた場所も多くあると聞いています。そういう意味で世界が強制的にデトックスに入らされて、その中で失うものもたくさんあったと思うんですけれども、実はヒーリングもたくさんあったのではと思っています。私自身は特に山の中で暮らすようになって心の中につっかえていたものを手放すことができた気がしますし、自然が、見て見ぬふりをしていた心の傷を癒してくれたと思います。コロナのことがなければ正直週末は東京に帰ってということをしていたと思うので、自然の中で動かない、じっとしているという生活に仲間強制的になったことでデトックスできたというのはあると思います。ジタバタしてもしょうがないときはじっとして内側に意識を傾ける。それで今年はかなり救われた気がします。ということで今日は2020年最後の動画として皆様に嬉しいビッグなニュースをお伝えしたのと、今年の振り返りを行っていきました。年の最後に1年の振り返りをすると、失ったもの、失敗したことに関しては、学んだことを改めて考え直すことができますし、得たものに関しては感謝の気持ちを持つことができてすごくいいことだなと思うんですけれども、特に今年は本当にたくさんいろいろな通常では起こらないようなことが起こった年だったので、ぜひ皆さんも1年の振り返りというものをやってみてください。来年もより良いコンテンツを皆様にお届けできるように頑張っていきますので、どうぞ東京ベジライフをよろしくお願いします。それでは See you next year!